毎度神の水産です。このチャンネルは近年魚離れしている日本の食生活に懸念を抱き、加速する魚離れにストップをかけるべく立ち上がった一人の男の挑戦を描いた物語である。毎度神の水産です。島根の浜だ。マジですね、大きい大きいですね。大きいね。さて500だいたい500g。 言い方ですね。よろしいですか。はい、あらすすまです。じゃあこれを持って帰って調理したいと思います。おいに、アジ。よいしょ。さあ本日のお魚ちゃんはこちら、じゃじゃん。鳥取県産マアジです。山陰浜田湖、浜田漁港かな。ぬねぬねぬねどうこれ、めちゃめちゃでかないちょこれ手、これ見て、これでかいの。これを調理していきたいと思います。皆さんこんにちは。実況は HTK アナウンサー10年目の近藤と、解説は某コンビニエンスストアバイトリーダーの平井さんとでお送りいたします。平井さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、それではアジをさばいていきたいと思います。さて平井さん、僕はどうしてもこれをやりたかったんです。マジですか。大衆魚アジはお好きですか。はい、とっても好きです。でも、まあ、サバの方がもっと好きです。これはマージと呼ばれます。次回のお魚はサバだと。種類がいてて、これはマージ、関西ではヒラアジっていうかな。であと丸アジ、シマアジ、高級魚、お寿司とかで出てくるような。であとはムロアジとか、だいたい出回ってるのはこのマージって言われるアジですね。でこれは塩焼きでも、もちろんお刺身、あとたたき、煮付けもいけるのかな。であとムニエルだったりバタ焼きとか、かなりいろいろ使います。今日はね、このでっかいの5匹買ってしまったからこのサイズやと多分ね、スーパーやったら980円とかそのぐらいするかもしれない。もうちょっとちっちゃくても安くあると思うんで、お求めやすい大衆魚アジで、まずお刺身、塩焼きとアジのたたき、南蛮漬け、やっぱアジというかフライやな、アジフライ、この5種類多いな今日、はい、これでいきたいと思う。だからレパートリー多い方が奥様もいいや、はい、ちなみにアジの名前の由来って味がいいからやって言われてる豆知識まあまずいつも通り鱗を取っていきます。まあアジも鱗がやっぱりあるんで、こういう風に水をねかけながら取っていく。アジが、あ、じゃあアジじゃん鱗取っていくで、このアジの特徴としたら、これこの部分ずっと、これがね、実はこれも鱗やね。ゼイゴって言われる鱗の一種、これを取らない。これは鱗取りでは取られへんから、まずはそれ以外の細かい鱗を取っていきます。鱗取りで取るときは粗めに大きな鱗だけを取るっていう感じでもいいと思います。次は細かいのはね、なかなか取りにくいから、この包丁でこういうふうに取っていく。こう向きにせんようにね、切れてまうから。これ鱗やから、これがこれな、はい、これ鱗で、さっき言ってたこのゼイゴっていうやつ、これをやっぱ取りたいんだけど、まあ料理人さんだったり魚屋さんとかは慣れてるからこういう取り方しはんねんな。ただ僕は言いたい、これは料理人さんとか魚屋さんやからできるその包丁さばきで、一般の人はやっぱり包丁の進行方向に絶対手を持って行ってほしくないの。奥様、こうやっとって、もし万が一ちょっとなったら気をつけて取り除きましょう。で極力それは避けてほしい、ね、じゃあどうするかい。今こうやってこう向きでやったやんか、こう危ないやん。これをこっちにすんねん、わかる。こう下じゃあもしつるっといったとしても、わかるかな、包丁は下やから手は絶対切れへんやん。つるってなって、この包丁の使い方は非常にいいですね。ほら一緒やろ、取れるんは、はい、絶対こっちの方が安全やから、はい。でもう一個、出刃包丁やから切れんちゃうみたいな感じやけど、今日はだから大衆魚やから一匹丸々おろすのもこの普通の、おっと、ここで家庭用包丁に持ち替えましたね。平井さんどうですか。はい、
僕の家の包丁でもできるかな。はい、できると思いますよ。では見ていきましょう。ちょっと待って、こうね、こういう感じ。わかるかな。ほら取れてる。ちょっと最初のな、一発入れるところがあれやけど、ちゃんと包丁が入ればこういう風に水平にこうで、大体お腹ぐらいまで来たらもう終わりやから。ほら綺麗に取れてる。家庭用の包丁でもいけます。本日のお魚ちゃん情報。アジは日本近海のどの海にも生息している魚で、青魚の代表格ともいえるほど非常に栄養価の高いお魚です。アジは季節を問わず食べられていますが、春から初夏が最も脂が乗っていて美味しいです。アジには非常に多くの栄養素が含まれています。タンパク質、カリウム、カルシウム、マグネシウム、ビタミン A、ビタミン B、ビタミン D、ビタミン E、ナトリウムなどなど。またアジには DHA、EPA が豊富に含まれています。 DHA はドコサヘキサエン酸、血液をサラサラにしてくれます。 EPA、エイソカコ、エイコザパペ、エイコ、コレステロール値や通常脂肪を減らすことができるので、ダイエット効果を得ることができます。お刺身にして DHA や EPA を効率よく摂取しましょう。健康や美容、ダイエットをお考えの方には、1年を通して食べられるお魚アジをおすすめいたします。はい、それでは1匹目は塩焼き用にします。で、塩焼き用で見た目もよくしたいから頭をつけたまま焼くようにします。で、エラを取ります。今回はもう包丁使ってた。どう？うまい。で、あ、そう。で、あ、そう。これを見たことある形にちょっと一回やってみる。ここから包丁入れて、こうね。まず開く。で、3枚に下ろす風にまずお腹の方から包丁入れていくんやけど、あ、このこう持ってんな。このまま背中の方まで行って、微妙に残す、こっち切らずに残しといて、ひっくり返して頭を割る。素晴らしいですね。見たことあるやろ。見事な味の開きになりました。これも一緒ね。ここ血合い、これはしっかり取っておきましょう。僕はこのたわし使います。たわし、私はたわし。大阪だ、笑わんで。味の開き、これで、一夜干しとかはこれを味を着物にすることで漁法とかが濃縮されると言われています。まあ、これはただこれをやりたかっただけやから、今日はこれをだからもう半分に切るわ。これを焼いていきます、塩焼きで。で、塩焼きの時にちょっとこういう風に包丁入れとく。火が通りやすいし見た目もかっこいい。これは塩して後で焼いていきます。ほんまはちょっと1日ほんまに干してる方が美味しいんだ。で、3匹、これは3匹とも3枚におろしていく。で、アジのたたき、南蛮漬け用で、フライ用、その3種類で全部一緒、3枚におろしていくから、もう頭を落としていきます。ヒレの部分とお腹の方のヒレと頭のちょうどこの部分やね。これでまっすぐこのまま落とす。もっとこれで落ちます。で、お腹の部分はピーの部分、ここでちょっとこう落とす。ピーの部分や。魚は別にええんじゃん。ピーじゃなくて。まず普通にお腹の方から骨の上を通るような感じで、はい、何でも一緒。こういう魚は一緒。これほら、綺麗な、見事な三枚おろしですね。自分で言うけど誰も言ってくれへんから。このお腹の骨、腹骨、腹骨はやっぱ吸いときましょう。平井さんは、これはお魚はさばきますか？いいえ、でもバイトのシフトはさばきます。そうですか、すごいですね。では続きを見ていきましょう。この状態で頭の方から皮がこうめくれんねん。こうやってこのような皮の引き方もあるんですね。手でめくれてんの。ちょっと押さえながらやけど、はい、いくで。はいはいはい、これほら、はいはいはい、ほら、どうですか奥さん。奥さん。はい、じゃあ最後の1匹姿作りでいきます。まあ頭と骨、尻尾使うんで、頭を落とさずに
三枚に押していく。で、これな、はい、こうタイでもやってみたいにこうしてる方がおろしやすい。これね、まっすぐなるからいいですね。こういう感じで、はい、うまいな。見事な三枚おろし。奥様、あなたは三枚おろしできますか？ここに血合い骨って言って骨がまだいてんねん。これを骨抜きっていうのがあるんで、これで抜いていく。一本ずつ。ついに本当はタイでやりたかったけどな。タイがでかすぎたから。あのタイがでかすぎたから。じゃじゃーん、ペニーの黒船、ペニーの黒船。ネットで買った2000円。アマゾンで。かっこいいやろこれ。さあこれに盛り付けていく。さあいよいよ盛り付けと参ります。このがいいな。どうでしょう。こんな感じで、こんな感じでいこうか。ここに妻、あでほらタイの時もやったけど、タイの時にもやったけど、これねヒレを一部切ってここのエラの中に入れてあげると、ほらビーンビーンなるやろ。ちょっと近すぎんそれ。こうビーン、はい。後編へ続く。